伊藤さん、はい、そろそろ決めてもらわないと、はい、自分もちょっとこの後予定が実はあるんですよね。そうなんですか。なんで買うなら買いましょう、はい、もう買わないんだったら帰りましょう。なんすかその父さんみたいな言い方。逃げちゃダメだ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 買います。僕に買わせてください。はい、神チューブの神の伊藤です。今回はこちら、僕が以前の動画で約9万円で購入した海洋堂さんのアートマスター 3D エヴァンゲリオン初号機、こちらの方を開封して皆さんと一緒に見ていきたいと思いますね。そしてこの段ボールのデカさ見てください。これめちゃくちゃでかくて、もう画面に入りきらないぐらいの大きさの段ボールが2つになっているんですが、この中にパーツが5種類入っていますね。頭部であったり台座であったりとか、まあ、腕本体、そういった感じで 5つのパーツが入っているんですが、その5つのパーツを組み立てるとなんと肩までで90センチというね、超大型なスタチューになるんですよね。そして僕もこれ約1年半ずっと欲しくてたまらなかったフィギュアなんですよね。まあ、そういったところ、なぜ僕が欲しかったのかとかね、そういったところの理由も踏まえて皆さんと一緒にこちらアートマスター 3D エヴァンゲリオン初号機開封していきたいと思いますね。それでは組み立てていきましょう。はい、それではですね、先ほどのでかい段ボールを開けたところ、こういった感じの発泡スチロールになっていました。もちろんね、テープでぐるぐる巻きになったんですけども、もうテープの方は外したって状態になっておりますね。そして発泡スチロールにもしっかりと海洋堂さんとゴムラキックさんのこのロゴ、しっかりと入っておりますね。いや、もうここだけでもテンション上がっちゃいますよね。そして、この説明書入っておりましたね。こういった感じになっております。しっかりとね、パーツごとになってて、まあ、組み立て方書いてあって、まあ僕でも組み立てれそうな感じの、この説明書っていう感じになっておりますね。それではこちらの発泡スチロール、ガフの扉を開いていきましょう。僕もね、これまだ開いてないんで、いきますよ。オープン。おお、こんな感じで入ってるんですね。ちょっとまだ感動というものはちょっと薄れているんですけど、しっかりとフラジールって書いてある、このシールが貼ってあったりとか、もうこの時点でね、もうかっこいいっていうのがね、わかりますよね。はいはいはい。うわ、これ、来ましたね。初号機の角が見えてますね。いや、もうこの時点でかっこいい。そして、こちら行きましょう。こちら方もおそらく台座の方になると思いますね。こっちの方がね、重かったんですよね。それでは、ガフの扉オープン。ちょっとこれ分かりづらいですね。いやいや、でもね、これすっごいでかいですね。めちゃくちゃでかい。そして、スポンジであったり発泡スチロールにしっかりとくるまれていますね。いや、ちょっとね、この時点ではちょっとピンとこないんで、あ、ちょっとね、爪が見えてますね、爪が。爪が見えてますね。はい、もうちょっとね、とりあえず組み立てていきましょう。
帰らん。はい、皆さん、今ね、開封していったんですけども、なんとですよ、最悪ですよ、残念なお知らせがあります。1年半ずっとね、あのボーナスとかでも買おうと思ってたからやったんで、はい、今回いい機会だと思って勢いで買いましたね。この初号機のここ見てください、これ割れちゃってるんですよ。買わない後悔よりも買って後悔の方が僕は好きなんで。間違いない。はい、あの時なぜ買わなかったんだっていう、その後悔だったら買って後悔しますわ。これはちょっと。そしてですよ、この足の部分、ここに台座をくっつくんですけど、この足のこの部分ですね、この留め金があるんですけど、こいつが全くはまらない状態なんですよ。なんでこれはちょっとごめんなさい皆さん、また一度これ海王さんに問い合わせして返品交換してもらおうと思いますんで、またその時に皆さんに動画の方お見せしたいと思いますね。いや、これはちょっとショックですね、正直。まあ、サナダッチさんもね、こういうことあったんで、まあ、仕方がないのかもしれないですけど、さすがにこれはちょっと。またじゃあ皆さん、次また動画の方作りますんで、その時にまた見てほしいと思いますね。いや、これはショックです。買わない後悔よりも買った後悔、これがやっぱりコレクターの差ですよね。よろしければグッドボタンと仲良くなるためのおまじない、よろしくお願いします。いや、そしてこれはまらないもん、でも傷までついちゃいましたよ、これ。ごめんなさい、こういう時どんな顔すればいいのかわからないの。笑えばいいと思うよ。買わない後悔よりも買って後悔の方が僕は好きなんで。